さあ行くぞ。三菱重工6畳用 SRK2224T。寝室や子供部屋の買い替えにおすすめ。基本性能も充実のコンパクトモデル。エアコン近くを素早く設定温度に導いて快適にしてくれるワープ運転や、遠く隅々まで風を届けてくれるジェット気流運転が搭載されております。詳しくはエアコン本舗ホームページでご検索ください。ご注文お待ちしております。